3番乗り場にのぞみ40号東京行きの到着です。新神戸、新大阪、京都、名古屋、新横浜、品川の順に停まります。自由席は1号車から3号車が自由席です。全席禁煙です。おたばこを吸われますお客様、喫煙ルームをご利用ください。ご乗車ありがとうございました。この列車は16時33分発のぞみ40号東京行きです。ご乗車の際は列車とホームの間が空いているところがありますので足元にご注意ください。次の停車駅は新神戸です。中ほどまでお入りください。前の方に続いて通路までお入りください。電気に立ってもらいますと、後の方、車内に入りません。通路の中まで入ってください。通路の中まで入ってください。のぞみ40号ドアが閉まります。7号車、8号車です。この列車は全車禁煙となっております。